皆さん、こんにちは。こんにちは、今回はムーズの続きをやっていきたいと思います。前回は小宮惨殺事件で終わったね。あの女、捕まえたら3倍返しじゃあ。何がしたいのかがいまいちよくわかんないよね。それでは、早速始めてまいりましょう。か、ポイント3に選択項目あったような話題じゃなくてアクションかな。そうみたいね。流星群の話だ。そういや流星群が来てるらしいな。え、そうなの？おい、村田、見えるか？窓を閉めた音を聞いてから、声をかけてみる。返答がない。俺の声は聞こえてないだろう。チャンスは今しかない。窓の鍵を閉めて、女は一瞬ほうけていたが俺が身振りで伝えると、すぐにワッとして、静かに窓の方へ走り寄った。窓に鍵をかけ、戻ってきた女性と向き合う。村田は？バレてない？まだ気づいてません。ここも窓からは死角なので。村田は何かに集中するとしばらくのめり込むタイプだ。あと数分は戻ってこないだろう。桐原ゆがみさん。ニュースになってるんですね、私のこと。はい、さっき記事で見て。村田、どうして？女性はこれまでの経緯を語ってくれた。別れ話をしたら固くなに拒否されたこと。別れを撤回しないと許さないと。監禁されていたこと、隙を見てなんとか拘束は解いたものの、抜け出すタイミングがつかめずにいた。とっさに押し入れに隠れて今に至る、ということだった。どんどんどん、窓を叩く音にハッとする。早く逃げて。桐原は速やかに部屋を出て行った。最後に、名残惜しそうに残した視線が印象的だった。そして俺も最後に、やらなきゃいけないことがある。残すわ。通報するだけだね。警察が来ていい結末が待ってるとは思えないけど。迷いなく、俺は110番をコールした。行方不明の女性を知人が監禁していたということを伝えた。村田の住所と今の状況も。ついでに、女性がまだ近くにいるだろうから保護してほしいということも付け加えた。対応してくれた係の人はとても驚いた様子で。これまでのことを矢継ぎ早に尋ねられた。すべてを伝え終えて電話を切った。気が抜けたのかどっと眠気が襲ってきて、俺はそばにあるベッドに倒れ込んだ。これでいい。村田にこれ以上過ちを繰り返させるわけにはいかない。俺は友人としてやるべきことをやったんだ。もしかすると、もう、彼とはこれまでのように話すことはできないかもしれないけど、やりきれない喪失感と達成感、相反する3つの気持ちが胸でざわめいても、疲労の方がそれを上回った。俺は、深い眠りへと落ちていった。村田は逮捕されたってことなの？小宮のやりきった感半端ねえな。目覚めると、昼過ぎだった。昨日の出来事が嘘のように明るい光が部屋に満ちていた。食欲はないけど、喉がカラカラだ。自販機でスポーツドリンクでも買おうと外に出た。眩しい真夏の光に顔をしかめる。その光の中に、こちらに近づいてくる人影があるのに気づいた。髪の長い、すらりとしたシルエット。最初は逆光のせいで誰だかわからなかった。近くまで来て顔が見えた瞬間、思わずあっと声が出た。桐原、さん。忘れてなかったんですね。昨夜は、危ないところを助けていただいて、ありがとうございました。なんでこの女、小宮のいるところに来たの？暑いところで立ち話もなんだから、と部屋にあげた。つい昨日知り合った女性が自分の部屋にいるのが、なんだか不思議な感じだ。棚の奥のグラスを引っ張り出してきて、自販機で買ったオレンジジュースを注いであげた。普段は使わないのにストローまでつけて。なんでちょっと緊張しているんだ俺は。桐原がストローから口を離して顔を上げた瞬間、目が合ってドキリとした。あ、もう大丈夫だったの？事情聴取とか。はい。そうなんだ、もっと時間かかるものなのかなと思ってたよ、あはは。桐原は、何も言わずに俺を見つめたまま微笑む。俺は直視できずに目をそらした。
村田のこと、ごめん。あいつ、本当は悪い奴じゃないんだけど。はい。きっと君のこと手放したくなくって、必死になってしまったんだよ。わかっています。ずっと見てきたので、村田さんのことは。ため息混じりの桐原のつぶやきには、どこか甘い響きがあった。監禁されるなんて、元恋人とはいえ憎悪してもおかしくないだろうに、そう単純に嫌いになれるものでもないのだろうか。村田のことを振ったとは聞いたが、まだ複雑な感情が残っているのだろう。彼女を傷つけた村田のことが、余計に憎らしく感じた。会話が途切れる。俺は焦って次の言葉を探していた。そうだ、君、どうしてここに？お礼をしなければと思ったので。お礼？聞き慣れた音に、パソコンを見ると、メッセージが届いていた。村田という文字が見えてぎくりとする。内容はいつもと同じビデオ通話への招待だった。ごめん、ちょっと待ってて。桐原はうなずいて、カメラから見えないパソコンの横に移動した。緊張しながら通話ボタンをクリックした。なぜ村田が今頃警察に拘束されてるんじゃないのか。もしもし、聞こえるか？今いい？ああ。昨夜はありがとな、おかげで助かったよ。え？俺がベランダに締め出されたの、助けてくれただろ。まさか警察呼ぶなんて、結構思い切った判断したよな。でも、確かに仕事が助けに来ても危ないもんな。鍵かけた犯人がまだ部屋にいたりしたが。救急車まで一緒に来たのはちょっとやりすぎだとは思ったけど。俺は村田の言葉を一つ一つ頭の中でじっくりと噛み締めていたが、理解が追いつかなかった。ベランダに締め出された村田が警察に助け出された、そこまでは想定通りなのだが、それだけ？ん？そういや、警察の人に何かいごいご聞かれたな。助けてもらったのはいいけど、腕捕まえられて、怖い顔してる顔でめっちゃビビってさ。でも正直に答えてたが、普通に話してくれたよ。俺の知ってる村田は、こんなに嘘が上手な人間ではない。これではまるで本当に、ついてなくておっちょこちょいな、いつもの友人みたいじゃないか。ああ、あと、もう一つ報告があるんだけど、彼女が戻ってきてくれたんだ。村田が軽くて招きして、画面の端から人影が現れる。どうも、はじめまして。びっくりだろ、なんかおげすが出てなかったらしい。それはしばらく会えないって言っただけだって。本当に会うつもりなかったのに救急車で運ばれたって友達から聞いて、気づいたら駆けつけてたの。救急車は乗ってないよ。すぐ帰ったよ。はいはい、ベランダに閉じ込められるとか、ほんとドジなんだから。彼女は呆れたように言いながら、心底安心したようなため息をついた。そもそもなんで、会わないとか言い出したんだよ。それについては、さっきも言ったじゃない、話聞いてた？親友の小宮さんにも弁解したいから、もっかい話すけど。私たちにも話して。彼女の話はこうだった。村田と付き合い始めて数日後から、発信者不明の電話がかかってきたり、差出人不明の手紙が届き始めた。いずれも恋人とは別れろという内容のもので、内容は次第にエスカレート。切り刻まれた動物の死骸が送りつけられてきたこともあったらしい。誰かにつけられている気配も感じたので、ストーカーの仕業だと感じて警察や更新所に相談していたらしい。解決の糸口がつかめるまで、互いに安全のために村田から距離を取ろうとしていた、ということだった。村田くんに迷惑かけたくなかったから。そんな大変なこと、一人で抱え込まずに俺に相談してくれよ。ごめんなさい。モニター越しの茶番は、どこか遠くの世界の出来事のようだった。それほど、俺の頭は混乱していた。
画面のあの人が、村田の彼女で。じゃあここにいる、桐原という女は？カチリ。通話が終了した。なんでいきなり切れた？え？桐原のしなやかな指が、マウスの上に乗っている。もう片方の手には、あの時の包丁がきらめいていた。懲りない虫さん。こっちが終わったらまた片付けに行かなきゃ。どういうことだ？あなたが勘違いしているみたいだったから、ちょっとだけ嘘をついたの。助けてくれた気持ちは嬉しかったけど、私何度もあなたに言ったのに、忘れてって。ブルーエンド、お礼参り。いや、やっとブルーエンドを迎えることができましたね。結局この女は村田のストーカーだったってことだね。今夜も最後に横暇なことを考えなきゃよかったのに。完全にこの女に気持ちが持っていかれてたもんね。今夜を片付けた後にまた村田のところに戻るって言ってたけど、彼女と村田、無事でいてほしいね。今夜も山ほど奮闘してきたのに、このうちは心が痛むよ。しょうがないから最後の座を陸してやっか。ということでエンド回収も無事に終わりました。ストーカー女が逮捕されて小宮が助かりますように。それでは今回はここで終わりたいと思います。ムーズを最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまたね。動画をご視聴いただき本当にありがとうございました。評価とコメントをぜひお願いいたします。チャンネル登録もしてくれよな。ちょ、また言い方。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。おすすめ動画と関連動画もご覧ください。それでは、次の動画でお会いしましょう。またね。